はい、皆さんこんにちは、こわです。今日は、うちの奥さんが、こんなものを買ってくれたので、紹介したいと思います。商品は、箱見たらわかるんですけど、車載対応の、冷蔵冷凍庫を、買ってくれました。なぜ、これを買ってもらったかというと、私、トラック乗ってるんですけど、そのトラック乗ってる時に、お弁当を作ってもらったのを、腐らせへんために、買ってもらいました。それでは、見ていきたいと思います。容量は、15リッターみたいなので、ます。中はこんな感じです。付属品がです。持った感じもうすごい軽くて、良さげな感じがします。それでは、まず取扱説明書と、12ボルトと24ボルト専用のシュラルトの電源と100ボルトで家庭用100ボルトで使えるアダプターですね。アダプターが入ってます。付属品はこんな系ですね。こんな系が入ります。それでは、電源を入れていきたいと思います。まずちょっと取扱説明書を見ていきたいと思います。ちょっと一度並んでいますね。なので、大体、使い方が分かったので、一応試してみたいと思います。
まず家庭用の100ボルトの試すときは、やはり、こちらとこちらの、コードに、アダプターですかね、使って気圧に変えて、一応電源を入れます。電源がいきなり入ってしまいましたね。これが切れてる状態です。で、操作部のパネルが電源ボタンを1回押すと電源が入ります。で、今ここに表示されている、22っていうのが、今のこの室内の温度、家の中の温度ですね。っていうのが22度です。で、この中の、温度の設定は、ここの温度っていうボタンを押していくと、変わります。これが、温度がだいたい、設定ができるのがマイナス20度から、20度まで、設定ができるみたいです。普通の冷蔵庫であれば、だいたい3度から6度ぐらいですかね。この間で設定をすれば、中が冷えるっていうことですね。で、このエコっていうのが、この今は家庭用の100ボルトで電源を取ってるんですけど、車に積んだ場合、バッテリーのほぼバッテリーのエンジンの ACC の状態とか、温度をにしたときにバッテリーの中を少し上がりますようにしてくれるんです。だからすごい多少機能がついてると思います。では、こんな感じで、冷えるバッテリーのものですけど、そんなすぐわからないので、どんな感じかっていうのをまた言いたいと思います。で、ちなみに、この、車載対応の、冷凍機の、を購入したのは、ヤフーショッピング購入してくれたみたいです。価格も、そこそこ手頃な価格だったので、皆さん、これから、夏、熱中症することが消したりとか、外でバーベキューしたりとかする際に買って使用してみてはいかがでしょうか。また使用してどんな感じかというのを報告でまた動画を上げたいと思います。
チャンネル登録の方よろしくお願いします。あと高評価もお願いします。それではバイバーイ。マキです。さっき、ここの、数字が、外気温って言ったんですけど、間違いでした。現在の、この庫内の中の温度が、表示されているみたいです。ちなみに、今、電源入れて20分30分ぐらい経つんですけど、今試しに、お茶をこんな感じで入れてるんですけど、もう結構冷たくなってます。すごい、いい感じではないでしょうか。それであと、いろいろ使えるんで、やっぱりこれから夏になって買い物行ったりとかね、外で